ちらですよ。カルカッタコンクエスト DC の100ですね。200万は出してるんですけど、今回100万を買いましたよということで、先ほど届きました。じっくり見ていきたいと思います。本体ですよ。であとまあオイルとこのケースね。あ、重い。うわくわかっけー。やっぱカルコンってちっちゃいサイズもかっこいいですよね。あのね、これ僕が好きなところって、この小さいのに重いっていうのが俺また最高なんですよ。わかる？分かってない人も多いと思うけども、あの19アンタレスってすごいコンパクトじゃないですか。なのに 220g もあるんですよ。まあ大体ね、もう普通の感覚から言うと、小さいリールってもちろんね、軽快なスプールを搭載して、軽いルアーをピシパシ決めていったりとか、レスポンスよくカバーに打ち込んだりとか、まあそういうのがあるじゃないですか。なのに重いっていう、そこがいいわけよ。なんていうかな、このみっちりこう詰まったような使用感、19アンタレスもそうなんですけども、それがね、なんかあるっていう。ただね、これがほんまに残念。200はね、ここにネジないんですよ。金色のカルカッタコンクエストもそうなんですけど、200番はここにネジがなくて、100番はね、このネジがついてるんですよね。これが残念。これさえなかったらむちゃくちゃ綺麗なんですけど、まあまあそれはないものねだりというか、まあ仕方がない部分。丸型ってね、その正直あんま導入するメリットはないですよ。皆さんにね、あの丸型のメリットって何なんですかってたまに聞かれますけど、正直ね、一番のメリットはかっこいいことだと思ってます。はい。なので、この丸型があんまりかっこよくないよと思う方は、導入するメリットっていうのはほぼない。よっぽどギア比が魅力的だとか、巻き上げのパワーのね、違いが私はわかるんだよという方。まあ確かにあるかもしれないですけど、今のロープロ、この丸型じゃない低いリールも非常にこう巻き上げは強いんで、そんなにこう、困ることはないというか、ビッグベイトとかマグナムクランク高速巻きとか、それぐらい、だから普通の用途じゃないんですよね。で、今回、このカルカッタコンクエストの DC の100、これポイントがありまして、僕的にね。ポイント何かっていうと、スプールです。径と幅。これがね、33mm スプール。めちゃくちゃ小さいんですよ、このスプール。あくまでレスポンスのいい 33mm スプールで、これ見て、この金属感。しかも、この幅が 22mm じゃなくて 21mm なんですよ。よりレスポンスよく軽量ルアーが飛ばせて、低弾道で伸びる距離が長くなって、キャストもしやすくなってるはずと。そりゃ田辺さん喜ぶわなっていう感じ。まあ、基本的にあの人、ボートで撃っていくっていうシーンが多いと思うんで、そりゃもう完璧でしょうよっていうスペックになっていると。まあ、ただ、僕みたいに琵琶湖で遠投する人たちに関しては、どうだろうねと。いう感じのスペックになっていると。近距離から、まあ、中遠距離までどんな感じのフィーリングなのか、今からじっくり見ていきたいなと。もうカルコン大好きなんでね、特に DC は。じゃあコンクエストの100、いってみます。ああ、いいね、これ。この切り心地。これ200よりいいかもな。HG とローギア両方持ってるけども。さあ、いきます。で、ロッドはね、1702。だいたい ML ちょい強ぐらい。じゃあ M ぐらいか。あ、健在なんですね、W モード。3倍な。あ、これちょうどいいな。これね、ギア比の問題か、それかギアの径の問題か、ちょっとわかんないけども。うわぁ、マジ？一個ね、確かなことは、これね、200番より巻き心地いいっす。200番はね、なんかちょっとギアの細かな振動をね、感じるんですよ。それも相当レベル高い話ですけど、頂上決戦中の頂上決戦ですけど、でも、100の方が巻き心地いい。これ間違いない。ギア系の問題かな？まあトータルバランスだと思うんですけど、正直ね、200番だともしかしたら19アンタレスの方が巻き心地いいかもなーとか思ってたんですけど、100番は19アンタレスより巻き心地いい。これマジか。3番、あ、これはちょっと糸を食うんですね。これナイロンモードの3です。
この100番が巻き心地10点満点中10点とするならば、200番はね 8.5 点ぐらいで、19アンタレスが多分9点ぐらい、そんなノリです。ピッチングも素晴らしいわな、 10g ぐらいだったらね。これね、 33mm の幅 21mm っていうね、絶妙なこのショーケースプールがね効いてるんだと思うんですけど、まあでもコンクエストでピッチングしていく人っていうのはあんまりいないかもしれないね。でも全然できるよ。ピッチングで浮かないんですから、そんなもんもうこんなん中距離のこういうキャストなんて浮かないに決まってるんですよ。久しぶりに僕100番使いましたけど感動してます。じゃあこれ 7g ぐらいのクランクベイトなんですけど、これは巻き心地いいわ。これ島のリールで一番いいかもな。どうやろう、ちょっと金色のね100番を僕使ったことがないんですよ、恥ずかしながら。ドラグ滑ってるみたいな巻き心地、もうルアーの振動しか感じない、それぐらいいいです巻き心地。まあ、ただねマイクロモジュールはちょっとグリス飛びが早いってよく言うし、まあ、実際ねちょっと使ってるとマイクロモジュールの振動が伝わりやすくなるんですけど、まあでもベースの巻き心地、箱出しですぐの巻き心地は、100最強。ルアーの振動だけに集中できるような巻き心地。でももう巻き心地がない。ああ、これいい、めっちゃいい。ああ、いやでもなんなん、楽勝だな。楽勝っすね。これピッチングするときって、結構ね SV とか、台湾のリールとかでもねブレーキ緩めたりすることが多いと思うんですけど、まあそういう風にして使ってる人もいると思うんですよ。 SVS に関してはね、実はそれが超めんどくさくて、いちいち開ける、これがめんどいんですよね。まあインフィニティになってね調整しやすくなったんですけど、それでもやっぱめんどくさい。それがDC だともうマグネットブレーキ以上に簡単ですから。だって 1234W しかないんやもん。そういうところでもストレスフリー、シマノで言うストレスフリー。これ多分カットしてると思うんですけど、すでにねこれも何十回も投げてる、無言で。それぐらい投げて巻きたいリール、コンケストいいわ。でこれね幅 21mm でスプール系が 33mm、 飛距離どうなのって思うかもしれないですけど、全然琵琶湖でもねこう振り切った時に使い物になるというかめちゃめちゃ飛んでます。なので琵琶湖の方でなんかちょっとねそのミドル級、まあちょっと軽いものからミドル級ぐらいの巻き物やるのにコンケスト100、遠投でも全然いけるっすよ。このね 33mm 幅 21mm いいかも。この近距離のキャスト、こういう低弾道で入れていくようなキャストも決まるし、まあ要はこれ田辺さん的な仕様ですよね、バンク打ちというか。で振り切ったら振り切ったで飛ぶ。これだから普段僕がね遠投している琵琶湖で遠投している中で、これ19アンタレスもねこの1702につけてよく使ってるんですけど、それと比べてあれちょっと飛距離足らんかなっていう感じかといえば全くそうではなくて、別に19アンタレスをこのコンクエスト100に入れ替えても何ら不自由しないぐらいに飛距離飛んでます。7g はもう変自在というか、もう自由自在にキャストできますね。今年出たリールの中で一番気に入りましたね。散々いろんなもの使いましたけど、でハンドルの長さもあんまり長くなくて小気味よく回せる感じですごいいいですね。手首で返せる感じで、パーミングもね200は200で悪くないんですよ。でも明らかに200より低くて握りやすいですね。はい、こちらね、もうこれ多分これが限界、20メタニウムでもこれが限界ぐらいだったんで無理だと思う。ちょっとやってみます。ナイロンモードの4、キャストはできるね。近距離から中距離を綺麗に飛ばせるかどうかなんですよね。ピッチングが多分きついと思う。できるかこれ。あーちょっと上がっちゃうな。ブレーキ弱めてみます。ピッチング用
20メーターと比べて、あの設定が楽なんで20メーターも楽になったけど、あーでもこのクラスでも割といけんことはないな。あーそうなんや。まあちょっとね、糸巻き量の差もあるんで何とも言えないですけど、メタニウムより直径が落ちてるんで、でしかもちょっとナローになってるでしょ。これ限界メタニウムと一緒ぐらいか、ほんまにちょい下いけるかも。やるねえコンケスト、やりますな。このクラッチの感じも絶妙、ほんま気持ちいい。軽かったコンクエストにそういうことを求めてる変なおじさんたちも満足できるし、で実際使ってみてもあの性能が抜群にいいっす。これだからまあでも限界はこのぐらいですね。限度はこんなもんだよっていう感じ。まあもしかしたらね、あの使うルアーの範囲ってめちゃくちゃ被ると思うんで、19アンテですとこれか迷ってる方いると思うんですけど、まあ正直ねどっちでもいい、もう巻きだけっていうことであればコンクエストで僕はいいと思うし、なんか打ち物とかもして、あの巻き物メインだけでも打ち物とかもしたいよと、なんかワームとかね、することもあるよっていう方はこういうね、あの細かな操作がやっぱコンクエストよりもアンタレスの方が絶対あの低いっていう意味でやりやすいから、まあ、そういうのを挟む人はアンタレスでもいいと思います。なので丸型が好きであったらコンクエストであったりとか、もうアンタレスの見た目が好きなんだという方はアンタレスにしていただいて、もう何でもいい、うん、はっきり言って。バクラッシュ、はい、じゃあ次クランク、これね多分ドンピシャです。うん、ただまあ一個ね、あの言うとしたら、その巻きが どうしてもねパワフルな分、特にこのノーマルギアの方は抵抗のない巻き物はちょっと向かない。まあ、なんでかっていうと、まあ、理由は単純で強すぎて、あのルアーのね泳ぎがよくわかんない。さっきのミノとかそうでしたもん。これは19アンダルスとかにも言えることなんですけどね。ただあの抵抗の大きいこうブルブルこういう風なルアーに関してはハイギアよりも楽に巻いてこれる。でもちろんもっと大きなルアーとかも巻きやすいという感じ。はい、こういうねちょっと大きなルアー 1.5 オンス、まあ、スプール系というかスプールのスペック的にはもう限界ぐらいかなと。まあ別にこの上でも全然問題はないけども、まあ、糸巻き量であったりとかこのスプールの回転があの気持ちよくなくなってくるぐらいかなというところでやってみます。いけちゃうな。あ、これ結構100万なんすね。使うルアーが非常に被ってくるところで言うとメタニウムであったり、まあ、19アンタレスがあると思うんですけど、特にメタニウムとかはなんて言うんでしょう、あのボディがねやっぱ軽いからこの重いルアーを投げるとねどうしてもちょっとその全体的に華奢な感じがするんですよね。それがやっぱ全然ない、19アンタレス以上にないなこれ。だからまあよく言えばね2オンスぐらいのビッグベイトを使うなら200なんでしょうけど、でもね100でいっちゃえる普通に。HG 欲しくなってきた。